塩コショウじゃなくて特製のバーベキューソースで味付けします。熱っ熱っ。でもいい感じに焼けてきたよな。焼き上がるのが先が、竹が燃え尽きるのが先か。結構いい感じに焼けてきました。いただきます。美味しい。やっぱり美味しい。タレ焼きは初めてやけど
すんげえうまい。最高です。